よ。男がドハマりする女の特徴。特に最後が一番ドハマりする。あなたに当てはまるか確かめてみて。一つ目、お金の価値観が合う。二つ目、珍しい趣味まで共通している。三つ目、嫌いなものまで似ている。四つ目、弱み